年も夏みかんがたくさん取れました。で、お友達にもたくさんあげましたが、まだ小粒のものがたくさん残っていますので、今日はこれで、砂糖菓子ピーレを作ろうと思います。まずきれいに、洗ってありますみかんですけども、これの皮を剥いていきます。ピッキーと言われる便利なものがあってすごく重宝してますけども、包丁でも剥けます。で、まずこのみかんの先端を少し切ります。少し切りました。で、ピッキーではここの上の切ったところに引っ掛けて、これをキュッと力を少し入れて、抜いていきます。で、対角線上にこれはこういうふうに使います。そして、包丁の方ですけども、包丁も同じく上の方を少し切ります。切りましたら、包丁のここの角のところを使っていきます。角を上に引っ掛けて、この方が早いので、私はいつもこうやってするんですけども、これをこうかけて軽く下の方に引っ張っていきます。で、ここまで来ましたら、今度は皮を剥いていきます。上の方からきれいに皮を使いますので、皮の部分をなんとかきれいに剥いていきます。できるだけ丁寧にきれいに剥いていきます。きれいに剥けました。みかんのこれは後でいただくことにして、皮をこうして、丁寧にで、ここで、皮の重さを測ります。200g 作りたいので、もう一つ剥きます。これで、200g できました。で、200g 作りましたら、今度は皮を3等分ほどにしていきます。3等分か4等分ぐらいにしていきます。このくらいになりましたけど、一口大にするんだったらこれをこうやって半分にしていきます。で、切っていきます。切りましたら今度はこれをたっぷりの水につけておきます。皮の独特の苦みと、それからこの硬い皮を柔らかくするために5、6時間つけます。みかんの皮を水につけている間にみかんの実を剥きました。で、
ピッキっていうのは外側は外の硬い殻を剥くのにここにトゲがついてるんですけど、内側の分にはここに刃がついてまして、これにみかんを一袋ずつ入れてスッと引くんですね。そうするとここに切れ目が入るんで、こうやって、簡単に剥くことができるんで、とっても便利で、もう本当に私は重宝してます。こうして剥いておきますと、剥いて食べるのがめんどくさいという人も結構もちろん手はきれいに洗ってますけども、こうやって剥いて冷蔵庫に入れてますと、何かの時にですね、お友達が来た時でもちょっとお皿に入れて、出してあげたりするととっても喜ばれますし、丸ごとの分はお友達はよく漁師ですけど、一緒に持って行って喉が渇いた時にそこで剥いて食べるって言ってました。とても甘く今年も出来上がって美味しいです。今年もなるのが楽しみです。6時間ほどつけました。しっかり、かなり柔らかくなっています。で、これを一度水からざるにあげます。で、これを鍋に入れて、しっかり水が入ってます。たっぷり水が入ってます。この中に入れて、これを煮ます。火にかけて、煮ます。沸騰して、1、2分したら火を止めて、水を変えます。この工程をだいたい2、3回繰り返します。泡立ってきて、これで、1、2分、沸騰させます。で、1、2分経ったら一応火を止めます。で、これを捨てます。で、ざるにあげて、これをまた鍋に入れます。で、もう一度同じことを繰り返します。3回目です。沸騰を始めました。このままで、1、2分ほど置きます。で、これをお湯を切ります。で、お湯を切りましたら、今度はたっぷりの水の中に入れて、冷まします。で、冷ましましたら、これをまたざるにあげて、キッチンペーパーで、軽く押しながら水気を拭きます。みかんは皮を剥いた時に測った量 200g です。そして、他に、白桃 200g、みかんの量と同じ量を準備します。それとグラニュー糖を 200g 一応用意してます。足りなかったら足します。今度は別の鍋に、お砂糖を入れまして、これに大さじ4杯ほどのお水を入れます。
60cc ですね。60cc ほど入れます。でこれを火にかけて焦がさないように、これを時間をかけて、ゆっくりと糸が引くまで、弱火で煮ていきます。お砂糖をゆっくりと溶かしている間に、バットの中にグラニュー糖をまいておきます。バットの中に敷いて少し残しておきます。20分ほど煮詰めて少し糸が引くようになりました。混ぜずに弱火でずっと煮詰めていきます。で、この中に引くようになりましたので、この中に夏みかんの皮を入れていきます。お砂糖を絡ませながら 1,2 分この中で煮ます。一旦取り出します。でもう一度煮詰めます。もう少し煮詰めます。で煮詰まったら少し煮詰まりました。でこの中にもう一度入れて透明に、きれいな透明になってきました。で、火を止めます。粗熱が取れましたら、これを今度はグラニュー糖の上に置いていきます。上から残りのグラニュー糖をかけて、しっかりグラニュー糖をまぶしたら、網の上に置いて乾かします。